リトルグリーンモンスターさんの好きだを歌わせていただきます。でここで、この好きだ7人必要なんですが、ここで私たちのバンド6人なんですが、宮城さんにちょっと助っ人として入っていただきます。この曲、昨年の部内だけでやった、クリスマスのアカペラ発表でも歌わせていただいたんですが、自分たちの中で結構もう一度やりたいっていう気持ちが強くて、今回宮城さんにお願いして1回目の挑戦となります。Yeah.